まゆみ、最近の君はどう？僕はね、少しふてくされてるよ。まゆみ、つまらない時のために、なんとなく、なんとなく歌なんかを作ってみたんだよ。まゆみ、君は都会の隅でこっそりと笑ってた小さな花で、まゆみ、僕は見てるだけだけど、知らない誰かが摘み取っていくのも少し怖いんだよ。可もない不可もないそんな生活に、話したい伝えたいいつも言い出せなくて、これじゃないあれもやそれは深刻で、騙し合い慰め合い心もったないよ。My me、君は時々積もる悲しみを一体どこへ流すの。前見、たまには大きな声で騒いだり叫んだり僕に当たったりしてもいいんだよ。決して自分のこと責めたりしないで。可もない不可もないそんな性格に、好きじゃない悪くない責任取れなくて、あれがいいそれはやそれも深刻で、帰りたいでも帰れない人は誰もみなそれぞれの悲しみを抱きしめ、いつも夢を見てるよ。きっと誰かに小さな叫びが届く日まで。うー、この辺よくわかんねえ。前目一番透き通ってて美しい水って何かしてるみたい。まゆみ、恋をして切なくて、我慢して我慢してこぼれた涙がきっとそうだよ。こんなことしか言えない僕を許して。サビんとこよくわかんないね。まあこんな感じですよ。まあちゃんと聞きたい人はね、普通に YouTube 内で検索してください。普通にオリジナル出ますから。なんで俺が歌ってんのかって。これはね、著作権の問題で、そのまま流せないから仕方なく歌ってんだよ。そういうことです。